オビと申します。20歳です。高校生の時に絵画の勉強をしていくうちに、結構キャンバスとかに絵を描くようになって作品になっていきました。絵画掲示板を始めたばかりの頃はそれまで結構おとなしい絵を描いていたんですけど、結構奇抜な絵を描いていて、その時はやっぱり目立ちたいというか、自分のために絵を描いてるっていうのがすごく気持ち的に大きい時だったので、それがちょっと今とは違うなと思います。一番大切にしているのはやっぱ印象、パッと見た時の印象を結構気にします。一目惚れというか、パッと見た時になんか引きつけられるポイント、例えば大きい目とか、私は基本的になんか一人でこもってる方が好きっちゃ好きなんですけど、でもそれだったらまあその世界だけで終わっちゃうので、やっぱり、こういう人と生活する中で生まれる刺激とかはすごく大切に感じます。今なんか1週間に1回勉強レポートを提出するっていうのをやってるんですけど、なんかそういうのをいっぱい繰り返していって、たくさん知識をつけていって、最終的にはいろんな人の気持ちに通じる作品が作りたいなっていうふうに思います。村上春樹さんとかってすごい普遍的というか、どの国の人が読んでもやっぱりいいって思うような小説を書かれていて、すごい憧れてるんですけど、私もなんかそういう無国籍というそういう作品が作りたいなと思ってます。というふうにあるんですけれど、その無機的でかっこいいもの、つまり SF チックなものが好きなんですけれど、そういう表現で画面を作っていくと全然温かみのない画面になっていき、シュールな世界になっていき、人によっては怖さを感じるかもしれない、排外的なイメージを感じるかもしれないんですけれど、それはその通りだなって思います。 SNS で手に入るのは結局言葉なんですね。言葉と数字が手に入るんですけれど、その仕事をし続けていく上でのチャンスだとか、極端な話をすれば、報酬とか、僕が目指している、欲している環境や状況、そういうものに近づくためには合致しないものだったので、ゴッドファーザーのワンシーンなんですけれど、若い者は恩を知らん、あれある日急にダンサーがスッと渡されてきて、はいって感じで受け取りました。仕事する上での覚悟じゃないですけど、けじめ的なことのリマインドとしてあってますね。とにかく何でも幾何学で切り取りたいっていう欲求があって、それは人体でも植物でも、今回は人物の作品が多いと思いますので、
より違和感のあるものが多いと思いますし、そこで僕の書いている表現の特異性を感じていただければ、嬉しいです。社会とつながっているのかなという。